はい、いつものキャンプ地に来ています。今日は新しく買ったウッドガスストーブの小さいやつの試運転です。今日はかなり寒いです。ここで炊飯をします。まずは S ビットの3分。はじめちょろちょろできます。風強くて寒いですね、今日は。寒い。お、いい感じになってきた。これをご飯にのっけて、消えるまで帰れません。だいぶ調子が出てきましたね。少し渦を巻いてます。こっち側はあんまり消火差が出てない。あ、出ました。綺麗な筋が出てます。トルネードとまではいかないな。下のあれで
巻きの位置で変わる。ペレットなら薪が燃料が均一やからもっときれいな炎が出るんでしょうね。くれたらくべると燃料のバランスが崩れてきれいな炎は出ないと。しゃあないね。いいんでねえの。これならばタープハグの中で燃やすこともできそうですね。作りもいいし